はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ではスカイリム VR ですね、続きをやっていきたいと思います。じゃあまた被っていきましょう。ちょっと画面がずれてるかな。これで OK、 コンティニューで大丈夫だよね。あ、そうだ、バツだこれね、おお、クマ、バツが決定ボタンって意外にね、やりづらい。レベル1、経験値が4分の1くらい溜まってるかな。あれだけやってまだこれしか溜まってないの。なんか先は長いな、レベル2になるまでの。いや、こんなクマに襲われたらさ、めちゃビビるでしょう。で、洞窟から抜け出したところですね。ヘルゲンっていうところだったっけ。ヘルゲンの町から抜け出してどっかへ向かえって言ってたよね。おお、やっぱりすげえな入った瞬間はやっぱりすごい。で、ちょっと待ってね、武器を取り出して、そうか、グレートソード的なやつになってたか。しまって、これがジャンプで OK、 行きましょう。こいつ話そう一回。バルドル、ここから一番近い町はリバーウッドだ。俺のおじさんが鍛冶屋をやってる。お前に手を貸してくれるはずだ。ここで別れた方がいいかもしれない。こう思いなる。お前がいなければここまで来られなかったろう。 OK だ、じゃあリバーウッドかなに向かいましょう。こいつ切れるのかな。いやー、すげえ切れそうだな、もう。これにするかどうするか。防御はだって完全にこれでやるからね。こいつはどこに行くの。まあいいや。このまま進んでいけばいいのかな。まあ、やり始めた時はね、結構ね、まだ酔わないんですよ。全然余裕ですね。ただね、時間が経ってくるとね、やっぱりね、酔うんですよ。もうなんか VR やってね、酔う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 言って申し訳ないんですけど、本当にね、酔うんですよ。我々はお前のようなものを必要としている。アンラン軍がドラゴンを使っているようなら、こいつついてきてんじゃん。なんかさ、将軍しかいない、分かれた方がいいみたいなこと言ってるけど。帝国軍に加わる。あー、なんか狐みたいなのがいる。倒せんのかな。こっち行ける、行けるわ。え、こっちも行けんの。おら、かわいそうだけど、わっ、やっちまったー。罪もない動物を。フォックス、フォックスの毛皮。うわー、超かわいそうなことしちゃったな。心が痛む。でもこういうのもできるんだね。違うとこ行けんのかな。まあいいか、普通に進んでいきましょう。なんか書いてある。リバーウッド、あっち。これはヘルゲンで、これなんて書いてあるこれじゃなくてフォルなんとかって書いてあるね。こっちも行けるっちゃ行けるのか。まあただあんまりね、最初からわけわかんないところに進んでいくといきなり強敵がね、出てくるかもしんないんで、ちょっと一回しまうか、剣は。あー、これってこっちの方とか飛び降りたら死ぬのかな。てか段差から飛び降りたらダメージ食らうかどうかだよね。ダメージ食らうんだろうけど。これはなんだ、なんかある。発見、大森戸籍みたいなやつ。え、スカイリム各地に点在する13中の古代大理石のうち作動？何これ。魔術師座の元に生まれたものは全ての魔法スキルを 20% 早くできる。一度に一つの星座の恩恵しか受けられない。ちょっとよくわかんないから。第一五席だよ。行って自分の目で確かめるんだ。はあ、あっちの方なんかキャンプみたいなのがあったよね。ちょっとだけ行ってみようか。うお、すげえ、これはすごい広大だ、マジで。あ、人がいる、人がいるね。これさ、これってさ、スリできるのかな。スリできる、ちょっとやってみる。できる。いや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 、ちょっと金とかパクれんのか。いや、ちょっとやめとく、ちょっとやめとこう発見された。もう何年もこの辺りで狩りや漁をしている。どんなものを売ってるんだ。ちょっと見てくれ。交渉、
分割線より上のアイテムは商人の所持品、線より下のアイテムはプレイヤーの所持品。売買を選択して、売買するにはアイテムを選択して、丸を押す。アイテムを選択して丸を押す。まあ、終了。丸を押すってどういうの？丸を押したら終了しちゃうでしょ。ああ。狼の毛皮とかね、まあ普通だな。なんかこれといって、すごそうなのは持ってないね。まあ終了しよう。別にいいっす。また今度。これは、釣りか。何をやってるんだ？盗むちょっとそういうことすると、うわ、盗むえ、あんまり悪行は働かない方がいいよね。最初のうちだし。普通にプレイしていきましょう、普通に。これ乗れんの？あ、ちょっと乗れないな。ジャンプしても無理だ。なるほどね。あいつまだいんのかな？どっかへ行ってしまったとか。あ、行っちゃった？もう俺は俺で。おお、取れる。シッスルの枝。こういう野草みたいなのも取れるんだね。で、なんかモンスター的なやつは、まだ登場してないね。普通の野生のキツネしか出てないんで。こっちでいいのかな。そもそもね、道がよくわかんない。あれはなんかキノコ取れるっぽくない？これ、あ、取れるね。モラタピネタみたいな。取った？あ、一個ずつ取るの？これモラタピネ。あ、あれは鹿？ん、今ちょっとブルッとやる。おっ、うわ、マジで、うわ、当たってる。くそ、オオカミか。ちっちゃい。でっか、でっか、オオカミでかも当たり前なんだけどさすげえでけえ。まあ、これはね、襲われたからしょうがないよね。取ろう。俺の糧になってもらおう。いや、でかいよ、オオカミ。いや、マジでさ、オオカミに襲われるとさ、こんな怖えんだ。いや、すげえ。これ、超巨大モンスターとか現れたらめちゃくちゃビビるぞ。俺のヒットポイントとかってこれどこに乗ってんの戦闘してた時は出たけどさ、普段どこに出てんのかよくわかんない。そもそもこっちでいいのかすらよくわかんない。あ、キッチンタイマーキッチンタイマーつけるの忘れてた。どれだけやってんのかが全然わからないからな。まあ、いっか。ある程度やったらちょっと経過時間を見てみましょう。あ、発見、リバウッド。あ、リバウッドの街ね。まあ、オープンワールドだからね、その街にザッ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 ザーみたいに入るあれではないんだよね。もうそのまんまシームレスに行けるはずです。こいつ何？ヒルで。誰も信じてくれないが、確かにドラゴンを見たんだよ。おう。これでもさ、話すとさ、会話の内容とか表示されないんだね。え、これ何これ？びっくりした。ニワトリか。アエンダルはカミラ・バリレウスを俺から遠ざけることができると思ってるんだ。え、何何何？彼女は俺のものだってずっと言ってるの。ヘルゲンでドラゴン見た。ファン・エンデルと同じ少女を追いかけてる。新しいものを変えるところがないか。え、何これ？よくわかんない。これにしてみよう。本当に？じゃあうちの母親も捨てたもんじゃないな。ホワイトランの師匠に話すといい。知りたがるだろうか。あ、全部できんだ。カミラ・バリレウスならこっちがリバウッド最高の男だって分かってるさ。あのエルフは自分が選ばれると思ってるんだろうかな。こっちがいない間にあの野郎、彼女と話したくてこっそりリバウッドトレーダーに行ってたんだ。時間の無駄だっての。話は聞かない。うおお、さらに選択肢は。話は聞かないとダメだね。彼はしつこい性格みたいだが、なぜ何も手もない。ああ、二人が一緒に過ごしても交際に発展することはないだろうな。全然わからん。お前の言う通りかもしれない。カミラはファエンダルを友達としか思ってないかも。しかし機会があったら、ほら、この手紙をカミラに渡して、ね、会話の表示。悪意のある馬鹿げた話ばかりだ。ファエンダルからのものだと伝えてほしい。ん、なんだ。スベンの手紙をカミラに届ける。はあ、ファエンダルにスベンの手紙のことを話す。新しいものを変えるところはないか。ルーカンはありとあらゆるものをリバウッドトレーダーに揃えてる。武器や鎧が欲しいなら鍛冶屋のアルボアだ。まあ、鍛冶屋はなんか迎えって言ってたし。また今度。じゃあね。これは使う作業台。作業台。え、何これ。
作業台で鎧の防御値を上げることができる。鎧を鍛えるには素材が必要となる。どれだけ鍛えられるかプレイヤーの家事能力スキル。はあ、はあはあ、なるほどね。これを鍛えるべきかどうかっていうところだよね。なんかもうちょっといいのを使う。鍛冶屋の鎮造器屋かな新しい武器や防具、鎧を作れる。作成するアイテムを選択する。なんかすげえ難しそうだな。わからん。盗む。これ、すごいね。使う。川なめしの、何これ、柵？川なめしの柵は動物の皮をなめして川にし、ああ、なるほどね。ほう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 。そういうことか。川がなんか4つあるから、これなんかやってみる？このアイテムを作成しますか？あ、いいや。あ、作っちゃった。そうだ、これ終了。じゃあ終了。作ってはないよね。使う砥石。砥石で武器の攻撃力を上げることができる。材料が必要になりますと。ここら辺も、あれだね。ちょっとまだ、そのままにしておこう。今の材料を使って果たしていいものなのかどうか。こういうの、うわ、これ全部普通に落っこってんじゃねえかよ。ここに入れってうまくあるね。アルボアとシグリッドの家。ちょっと待って、もう少し探索したい。すげえな、これ。これちなみにここ落ちるとどうなるの？行ってみる？おお、怖え怖い。いや、すごい。この木はなんか、大したことないか。ただの古い木か。こういうところとか。まあ別になんてことはないね。こういうのを取るカゴ。いや、これはでも盗むとかにはなってないね。ちょっとあんまりね、物を取りすぎるのも良くないと思うんだよね。これはなんかこっからなんかできるのかな、釣りみたいな。いや、ほんとすごいよこれはね。今後のね、マジでね、 VR のソフトすげえ期待できるね。なんかもっといろいろ作ってほしい。あ、ここにキノコが生えてるか。まあ、こういうのは取っていいでしょ、別に。誰かが栽培してんのかな。発見された。いや、発見されても別に。あとこっちの方にも、家とかがあるけど、まあいいや、とりあえず入っていきますか、じゃあ。開けると。まあ、バイオハザード7もね、めちゃくちゃ怖いけどね、VR でやると。恐怖10倍増しだから。シグリッド、仲間ができたぞ。これ誰？ドルテ。パパは私がよそ者と仲良くしすぎるって言うけど、あなたは大丈夫そう。二人ともお腹すいたでしょ。パドバル、座って。ドラゴンがまだこの辺りを飛び回ってなきゃいいんだが。本気で帝国軍に入るべきだと考えているのか。もちろん今日のところは帝国軍と最高の出会い方をしたとは言えないだろうが、もう一度チャンスをくれるとありがたいよ。こいついいやつだよね。帝国軍はお前のようなものを本当に必要としているんだ。特に今はな。そうなの？反乱軍がドラゴンを刺激しているとしたら、奴らを止められるのはトゥリウス将軍しかいない。だって殺されそうになってるからね俺トゥリウス将軍はどこからドラゴンが来ているのか知っているのか。いや、まだだ。何しろドラゴンは昔話や伝説の中の存在。そんなのが現れるなんて誰も思っていなかった。だがきっと突き止めようとするだろう。戦争の均衡すら変えかねない要素だからな。ドラゴンを止めるのを手伝いたければソリチュードへ行き帝国軍に加わるんだ。まあどっちもあれだね、即答ではないね。まあ考えさせてくれと。ああ、分かった。帝国軍に処刑されそうになった次の日に、おいそれと加わるってわけにもいかないよな。まあそりゃそうだよ。だがいずれ分かる。今では帝国軍がスカイリムに真の平和をもたらす唯一の希望なんだってことが。そして結局は正しい選択をするだろう。ところで一体どういう事情なんだ。ここで一体何をしているんだ。アルボア。まるでリバーウッドに客人とは珍しいな。
リバウトについて教えてほしい。ジャルディル一家がここに木こりとして移住してきたのは2、3世代前のことだ。彼女とホッドはこの工場を経営してる。俺は斧を研いだり製材所の調整をしたりしてそれなりに暮らしてるよ。はあ。使っていい物資はあるか。もちろん必要なものを使ってくれ。だがなんだこれは。ここで君たち二人は何をしているんだ。いや俺だって分かんねえよ。何これ取っていいの。マジで取るよ。じゃあ取っていいって言うんだったら全部取るよ。はん。いやいやすげえすげえすげえよ。こんないっぱいくれんの。これなんていいやつなのこいつ鉄のインゴット。おドラゴンの攻撃でヘルゲンが破壊された。ハドバルとは一緒に逃亡した。なんだって。ドラゴンがヘルゲンに。これ動けないんだよね今。それなら話してるときはさっき目にしたものの説明もつく。南方から飛んで谷を下ってきた。自分の思い違いであってほしいと思ってたんだが。ドラゴンだ。ハドバルも同じことを言っただろう。ドラゴンはこちらの方向に飛んだ。あなたも見たはずだ。ドラゴンがここスカイリムにいると。あれこれ選択肢2つあったんださっき。最初は戦争、今はドラゴン。ソーランは手をつないでやってくるというが、ドラゴンが野放しなら市長に知らせなくては。リバーウッドは手も足も出ない。ホワイトランのバルグルーフ市長にできるだけ多くの兵士を派遣してもらうよう伝言しなきゃならない。頼めるか。もしやってくれるなら恩に切るよ。なるほどね。ホワイトランの市長と話す。ホワイトランにはどうやって行くんだ。市長について教えてくれ。すげえいっぱいある。とりあえずホワイトランどうやって行くか。川を渡って北に向かうんだ。滝を越えたら見えてくるだろう。ホワイトランに着いたらとりあえずそのまままっすぐ進め。丘の頂上にたどり着いたら市長の宮殿ドラゴンズリーチだ。なるほど。市長について教えてくれないか。バルグルーフ市長。ホワイトラン要塞を支配している。いいやつだ。ちょっと警戒しすぎるところはあるが、まあ危険な時代だからな。今のところなんとか戦争からは距離を置いているが、それも長くは続かないんじゃないかな。戦争ではどちらに味方すると思う。ウルフリックもエリシフもどちらも気に入ってないんじゃないかな。それももっともの話だが。でも最後には帝国への忠誠を証明すると思う。彼は決して裏切り者ではないからな。エリシフとは誰だ。帝国を支持しているのと思う。なんだか分からんわ。もちろんスカイリムはいつも帝国の一部だったのだ。かといって帝国の最近の行動を全て支持するわけではない。しかしノルドは困った時に頼りにならない友では決してないからな。これも全部聞くのめんどくせえな。終了。どこから始めりゃいいかな。俺がテリウス将軍の衛兵に任命されたのは知ってるだろう。俺たちがヘルゲンに寄った時に。どうぞゆっくりなさってくださいね。道を北に進み、ホニングブリュー蜂蜜酒醸造所まで来たら左に曲がって縄文のところに出るわ。てくれんだ。マーラのお慈悲を。ドラゴンがヘルゲンに。ここにいつ来てもおかしくないわ。地下はあれかね。ラウトは大丈夫だよ。いやこれは盗むとか取ると盗むの違いが分からん。調べる段数。いいよ、ちょっとそのままにしておこう。宝箱とかだって取っていいのこれ。金とかあるよ。子供の人形とか、さっきの子供の人形でしょ。ちょっと置いとこう。泥棒はしない。泥棒はしない方向でいこう。さっきスリとかねやろうとしてたけどね。絶対この子の人形でしょ。だってかわいそうだよ。他に生き残りがいるかは分からない。こうやってちなみにさ攻撃できるの。やばくね。俺だって助かってたかどうか。この姿見てあいつらどう思うんだろう。なんで剣振ってんだあいつみたいな。知らせないといけない。話してるけどきっと助けてくれると思ってきた。まあいいや、さよなら。開けるスカイリムって書いてあったね。だ世界がスカイリムなのか、いわゆる地球みたいな感じだよね。あれちょっと暗くなってる。夜になったね。おお、びっくりした。アルバちゃん何してんの。好きなものを持っていけ。
もちろん常識の範囲内でな。うん、うん、なるほど。じゃあこういう家に入れるかどうか、リバウドトレーダー、これなんか言ってたよね、なんか店な感じ。誰かがどうにかしないと。え、ダメだと言ったろ。冒険も芝居も盗賊を追いかけるのもダメだ。揉めてるね。それで何をするつもりなの？ちょっと話してみる。あなたなら頑固な私の兄弟に言い聞かせて分からせることができるかも。嘘って何？え、何これ？すでにこれどんな話だったっけ？ちょっと待って、分からん。それじゃ。何を？ちょっと待って待って。話若くてこれでしょ。何の話をしているの？手紙には何と？いや、俺にも分かんねえ。まあ、彼はこれをファエンダルが書いたと思わせたかったの？真実を教えてくれてありがとう。ファエンダルにも伝えてあげたら、彼のために一肌脱いだことにお礼を言いたいはずだもの。ファエンダルって誰だよ。それじゃ。これ誰？ルーか。これは何？リバーウッドトレーダーは何でも揃うザ。カミラと俺が喜んで手伝う。何買った？確かに、まあ、気になるね。確かに多少の窃盗があった。泥棒か。だが売るものはまだたくさんある。俺じゃないよ。盗賊は一つのものだけを狙っていた。装飾品だ。純金のな。純金。ドラゴンの爪の形をしている。え、すげえ重要アイテムっぽいんだけど。その爪を取り返して手伝いしよう。本当か。最新の爪に金貨が入っている予定だ。爪を取り戻してくれたらやろう。ところで盗賊を追うなら町の北東にあるブリークフォール墓地へ向かうべきだ。これがあなたの計画なの？そうだ。お、こっちここに座ってる。行かなくても良くなったんだよ。本当に？ここにいる新人の助手には案内役が必要みたいな。ヤギのホールチーズ。うん、これ金とかなんかさ、ゴールドとか。に完全泥棒だろ。いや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 、手は出せないよ。なんかもうちょっとすげえ可愛いっていう女性いないのかな。いや、ここもこれ完全にだって。あれでしょ、家でしょ、家。下が、あれ、あいついなくなったよ。え、どこ行ったの？いつの間にか、こいつここに来て。爪を早く見つければいつも通りの生活に早く戻れると。呪文ってのか。古い呪文書が何冊か置いてあるはずだ。もっと必要ならウィンターホールド大学へ行け。ウィンターホール大学。おー、いっぱいあるね。購入金額30か。オリハルコン137円で買えるよ。安っ。ゴールド、え、ルーカン・バレリウスのさ、ゴールドってこと？792って。え、マジで？じゃあ売ろうとするとさ、マジかの指輪って何これ。え、超いっぱい売ってんな。呪文の書、オークフレッシュ、防御値が40ポイント60秒間、千里眼。え、これよくね？現在の目標への道筋を示すって。俺マジ初心者だから全然わかんねえんだけど。霊気の爆発で体力とスタミナに8ポイントのダメージを1秒ごとに与える。え、魔法とか使ってみたいんだけどね。いや、超高えわ、俺。これさ、売れないの？ちなみに俺のやつ武器、ロングボウ3つあるから売却してみる。1個782、772、あ、そうだ、ルーカンパレリウスの持ち金があるんだね、ちゃんと。鉄の剣1個売る？ 8 円。矢は残しておきたい。え、防具とかさ、ガーネットの指輪とか、指輪とかって何に役立つの？フットラップ0円なんだけど。まあ、そりゃそんなの、1円で買い取ってくれんの、これ。どうする？売る？いらないしね。毛皮のブーツとかすんげえいっぱいあるよ。こんなのさ、こんなのさ、買い取ってこいつ。いくら？8円とか。お、これ高い。え、取っとこう、ローブは。じゃあ鉄兜と、防御12の重さ2か。あ、だいぶ重くなるんだよね、やっぱり。鉄の盾って今、あ、そうだ、両手だから装備してないのか。薬、これはなんとかの毒、7円。なんかに使えそうだね。食べ物とか、まあ、食べ物はなんかすげえ
高級なやつとかは持ってないね。材料ここら辺がなんか別に普通だな。そこら辺で取れるんだろうな。本、ドラゴンボーンの書、呪文の、あれ何これ持ってんの俺なんで俺こんなの持ってんの。あれこれも手に入れたんだ。宝器0円、アメジスト、やっぱ宝石系は結構高いんだね。鉄のインゴットは、鉄はでも大したことないか、それはどこにでもありそうだからな。まあとりあえずちょっと持っておくか。ウィンターホールド大学へ行く。また今度。いろんな目的ができたね。ちょっと待って、何これ何時間待機しますかって。あ、時間経過ができるってこと。クエストを見ましょう。いっぱいあって分かんなくなってきた。嵐の前、その他、ウィンターホールド大学、ファエンダルと話す、帝国軍に加わる、解放っていうのは終わったやつか。これは金の爪、リバウッドのルーカン・バレリウスから、ブリークフォール墓地にいる山賊に盗まれた金の爪を取り持つ、報酬をくれる。これちょっとやっておくか。よし、邪魔。あとはでも他にもね、店ってブリークフォール墓地へ行くには、はい、街を抜けて橋を渡らないといけない。ここからも見えるのよ、建物の上に山がある。ちょっとおばさんだよね、やっぱり。こうやって胸とか覗けんの、ちょっとおばさんですね。申し訳ないけど、でもしょうがないね、年は。だってその見た目のあれだから、これ倒せんのかな。でっか、これこの町でさ、あれこれリバウッド取れたの2回か。あそこに潜んでる盗賊どもは行かれてるに違いないわ。いや盗賊は正常かって言われたらそれは正常ではないでしょ。だったら盗賊なんてやってないよ。うわすげえでかーい。おお牛か。ホットとジャルディルの家、勝手に人の家に入っていいの。ノックくらいした方がいいと思うんだけど。迷子か。勝手に入ってさ、こいつら。シンガリバーウッドに用があるのか。もっとひどい村もあるぞ。あれか、単なる花の飾りか。こいつはこの辺では見ない顔だね。はい、まあ多めに見てあげるよ。ありがとうございます。でも僕の機嫌を損ねないでよ。はい、不法侵入だからね、簡単に言えば。ノックしてどうぞってせめて言ってから。これさ、建物に入るたびにセーブするんだね。でもさ、これ全部隅々まで調べようとするとなんかそれだけで時間かかるよね。リバウッドを出てって言ってもさ、どっちからリバウッド出ればいいの。こっちの方に行ってみる。橋を渡ってどうのこうのって言ってたよね。今のところ狼以外これといった敵は出てきてないんだけど。あれ走ってこれ。ほーほー怖えよし、ちょっとじゃあ行ってみますか。お、鳥がいる。うわすげえ、空とかすごいよ。これ読めないんだよね。これこうやっても読めないのかな。ヘルゲン、これヘルゲンだよね多分。これリバウッド、じゃこれがリバウッドか。こっちなんて書いてある。いや、わかんねえな、英語だからな。あと両手剣でいいのかな。まあ、とりあえず両手剣でいくか。よくわからんけど進んでいきますか。鳥が飛んでるね。あ、お、来た、そら、うわっ、うわー、ちょっと武器はこれ取り出しておこう。取り出すのにもちょっと時間かかるからね。最初の方はまずは狼か。てかそもそもさ、モンスター的なのがいる世界なの。いろんな人種はいたよね、ワニの人間みたいなやつとか。いやそれ自分のあれなんだけど、キャラクタークリエイトの時の話なんですけど、オークとかにもなれたもんね。だってオークとかと対立すると、てかさ、雪山じゃん、寒くねえの。てかこっちでいいの本当に。マジで行くべき道がわからん。
すげえ適当に進んでんだけど、まあ、それがねオープンワールドのあれなんだけどさ、あそこに何かあるね、砦みたいな感じの、お、待って、人がいたね、あ、人がいる、山賊か、ちょっとしまおう、見つかると見つかったってなるけど、え、どうする、なんかさ、弓で狙撃してみる、え、アイテム、武器、ロングボウ、OK、ちょっと待って、どこだ、山賊、来た、ちょっと待って、待って、ちょっと焦ってるぞ、グレートソード振りが遅いからな、鉄の剣にしよう、鉄の剣を装備してで盾にしよう、どれだ、鉄の盾、これにしよう、よし、 OK、 ほら、よし倒した、あいつ、あ、弓使ってきてんだな、お、怖え、弓とか超怖えんだけど、グレートソードは重いんだよね、これはまずパクロー、毛皮の鎧とかいるか、あ、鎧と、あ、腕当てか胸当てかと思ったら全然違ったな、ちょっとな、まあいいや、盾を装備するとでもあれだね、動きがだいぶ遅くなる、しかしジグザグに行けば当たらないはずだ、当てると思ったら大間違いよ、距離を取ってきたよね、ちゃんと、うお、ほらかわいそうだ、身ぐるみを剥ごうゴールドはまずパック、あ、ロックピック、インゴと鎧剥ごうで、矢はもらっておく、ちゃんと接近された時のためにダガーとか持ってんだね、後ろ向いてるからちょっとあれだなうお、すげえ、怖い、マジで怖い、この辺のものはだってあれでしょ、もう盗賊のものだからパクっていいよね、え、なんか借金ってなって今、いや、これ怖いわ、いや、超怖いよこれ、マジこんなところから落ちたらさ絶対死ぬでしょ、まあ、当たり前なんだけど、いや、すっげえ怖い、いや、怖えぇこれマジで、うわ怖い、いる、どうする、見つめ合ってるけどさ、何してんのあの人、弓で狙撃する、またこれちょっとさ、めんどくさい、なんかお気に入りっていうのがあったよね、ロングボウ、ちょっと一回装備して、これお気に入りとかにできるの、お気に入りメニューを上で開き、お気に入りにしたアイテムを簡単に装備できる、ほうほうほう、で狙うよ、行くよ、ちょっと頭狙う、頭でもなんかかぶってんね、急所狙う、ここが、おい、誰かいるのか、アホでしょちょっと待って、おい、ちょっと待って、アイテムで、あ、待って、うわ振りかぶってるよ、だからさ、バツがさ、あれだからさ、キャンセルしちゃうんだよね、鉄の盾、うわっ、痛い、どんだけ減った、あんまり減ったんで、また回復アイテムとか持ってるはず、これってさ、もう鉄のやつとか、あれだね、回収できるね、山賊、あ、これ結構強そうだね、重いけど、ちょ、パクっとくか、ゴールドはまあパクっとくでしょ、ロックピックもパクる、俺の帝国の鎧とかなんかそんなの装備してたよね、全部鉄の方がいいかな、ちょっと一回鉄のあれにしよう、こいつのやつパクろうかわいそうに、どっちが山賊だか分かんないよ、防具、まず帝国軍の軽鎧、これが25の6、鉄の鎧27の30とかクソ重てんだけどなるほどね、でもさ、どうなの、
持ってるだけで。でも重量ってあれだもんね、防御値プラス2だよ。これは11、鉄のカプトプラス4、ブーツはプラス4、こんなもんでいいか。ガーネットの指輪とかも一応装備できるの？装備できるね。何なんだろうな、一応装備しとく。指輪くらいで上に登っていきますか。うわ、これ下に落ちるっちゃ落ちるのか。あ、ここに宝箱がある。ゴールド休息の薬、あれこれだけ。他になんか隠し財産的なのないのかな。いや、これ落ちたら超怖いわマジで。こっちの方とかも特に何もないね。ここはただのあれか、中継地点的。ここ超怖いマジ。いや怖えよ。まあ、こっちも降りていきますか。どこだ、もう少し進んでいってみる。金の爪みたいな感じだったもんね。うわ寒そう、寒くて凍えるみたいなのがあんのかな。なんかバタバタしてるね。ん、あ、これスノーベリーか。これ何、なんかの印なのかな。ちょっと待ってね、これ周りを自分で 見渡さないといけないからな。こっちもなんか、うん、あ、ブリークフォール墓地ね。なるほど、ここに行けって言ってたっけ。行くか、じゃあ。あ、そうか、別にマップの切り替えとかないんだよね。ごめんね、ちょっと今何分か調べる。この30分40分くらいか。ただもうちょっといけない、1時間くらいは、やりたい。 VR 結構ね、慣れるね。慣れると長時間できるわ。最初の方はさ、もうマジ酔うマジ酔うみたいな感じだったけど、いけそうだな。ん、今なんか気のせいか、こんなところに墓地があるの。え、待って待って、命をもらうわって言ってたよ。どこ、ちょっと待って待って待って、どこどこどこ。いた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 、おら、おら、ちょっと待って、あっちか。お前のゴールドを数えるのが楽しみだ。よし、ちょっと減ってる。山賊調べよう。調べてる間だ大丈夫なはず。こっち寒そう、敵が数えて。弓兵やっぱあれだね、危険だね。排除しておこう、申し訳ないけど倒す。トーン、ただじゃおかないわ。ほら、一体片手武器が、ほらほら、あれ今どういう状況。これたまにさ、ちょっと動けなくなるんだよね。いや、かわいそうだけど、え、痛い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 、これ絶対食らったよね今。ゴールドパクって、これ何、ローフ、ロックピック、狩猟弓、どっちが強いの。一応ちょっと取っておく。女性からは入っておこう、とりあえずかわいそうだけど。待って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 、どこにいたんだよ。え、あそこか。寒い中かわいそうですね。俺のストリートまだ大丈夫だな。ジグザグに足を止めるな。足を止めると確実に狙い撃ちされる。あ、いった。おら、くらいだろ。弓矢っていうか、金と矢だな。これだけパクってこう。こっち側とか、え、超やだ、超怖いんだけど。おお、いや、すげえ、これはほんとすごいよ。うわ、怖っ怖っ。いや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 、怖い、マジで怖い。こんな、なんでこんなところに、これ何、見張り台か。あー、すげえな、こんなところで見張りしてる人超すげえ。おお、これちょっとびっくりした、足を踏み外すかと思ったよ。おお、すっごい怖い怖い怖い。
いや、先へ進んでいこう。どっちが先なのかよくわかんないけど。そうだね、これちょっと見張りたいっぽいね。今のところ敵は他にはいなそうだな。大丈夫か、この中に入っていくの。よっしゃ、行きましょう。ブリックフォール精度レベル1までさ、まだ半分も溜まってないんだけど。これはどっち向いてるなんか横向いてる気がするんだけど、これいや、人いるよね、前方に。一応隠密行動になろう。剣しまっとく。あれ、人が倒れてるよ、もうすでに。え、これだってスキーバーとか、まあ、もらっておくか。え、なんだ、仲間あれでも取ったのか。こいつ誰、山賊でしょ、だって金パクロ。ちょっと隠密行動でいきましょう。これとか何、ちょっと待って、見つかる。ほい、ジャンプしてこの上に登れないから。危ない危ない危ない、お遊びはおしまいだ。気を取り出そう。おーれっ、これあんまりさ、移動しながら、あ、剣を振ってるときは移動できないんだ。一回止まるんだね、そういうことか。ゴールドアテパクト、待ってるわよ。え、今さ、盾でガードしてなかったの。これが望みでしょ。このままいいだよ、盾の意味がわからん。こいつすげえな、さすが人の。おい、ああ、あちょっと声がセクシーだよね。ここら辺、あ、解除。え、これもか。待って、どこだ。よし、OK。 おお、すげえ、ゴールド。アミュレット、革のブーツいるか、いらないよね。ここら辺のものは特にないかな。あったまってこう、あったまって、あっつーとかなのかな。ならないね。いや、熱いだろ。いや、熱いよこれマジで。でヒットポイント大丈夫か。またこういうところはちょっとあれだな、打ってくる。え、何これ、気持ち悪い。いきなり山賊とか出てきそうだな。こういうのってなんか、これ何、お金がある、やった。アイテムとかこれさ、全部取るの不可能でしょ絶対。ああ、これは何もないわ。これも空き、空きって書いてあったら何もないんだ。そうだったよね。うん、おー、すげえすげえすげえ、なんだ。え、ちょっと拝見してみる。何にもなさそうかな。ところどころに動物が死んでるね。スキーバー、こいつらはこのスキーバーの肉を食ってんのかな。ちょっと怖いっちゃ怖いね、でも雰囲気的に。壺とかは調べられないか。こっちも調べられない。ここら辺だな、回復の薬。回復の薬とかさ、リネンラップなんだ、これラップすげえボロいんだけど。これは何にもない。ここをねじろにしてんの。怖い怖い。これいきなりさ、ガーって崩れ落ちてきたらマジでビビるわ。てか横からいきなり来てもビビるよね。あ、人がいる。ちょっと待って、これはもうこっから狙撃しよう。あー、じゃなくてどうやってやんだっけ。お気に入り、お気に入りロングボウ装備終了。外した。ちょっと届いてないんだな。
え、届いてないな。もうちょっと上を狙えばいいか。いや、難しいよ。え、だってあいつ寝てるよね。お気に入りもう一個なんか作るか。ちょっと待ってね。アイテムで、武器でしょ。普通の、鉄の剣と、ああこれか、こっちにしよう。これで、どうするんだ。お気に入り、これもお気に入りっていうことか。よし。これめっちゃ広いとこ。あれ、こいついつの間にか死んでるよ。突き刺さってんだけど。どうしたのこいつ。意味がわからん。鉄の矢、あ、そうだ、俺がこれやったやつか。もしかこれをさ、なんかトラップやって死んだとか。待って、うわっ、こっこっこ、そういうことか。なるほどね、一筋縄で。なんかあった、大丈夫か。これなんだな、きっと。佐渡柱、これは魚みたいなやつ。ちょっとわかんねえ、全然わかんねえ。これはなんだ、これはヘビっぽいね。多分ここがヒントなんだな。ここはなんかあれだな、ヘビ。まあパクれるものはパクっていくか。じゃあ回復、リレンラップって何、サランラップみたいな感じなんだけどさ。ヘビだね。で、これが崩れちゃってるんだよね。崩れちゃってあのヘビになってるのかな。ヘビ、ヘビ、魚みたいな感じ。だ、これが多分あれがここに落っこってきちゃってんだよ。で、ヘビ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 、魚にしてみようか。じゃあこれ多分回るんだろうな、きっと。ほら、ヘビ、ヘビ、魚、よし、これにしよう。どうだ、ちょっと、よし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 。いきなり弓矢が来るからな。で、さらに、さらにこの先ちょっと怪しいよ、大丈夫か。これ何、すげえな、なんとか魂石みたいな。盗賊、筋が16に上昇。もういいわ。これはまあ秋から箱か。ゴールド、ブリザードの巻物、なんとかの毒。怖い、ほんと怖いんだけど。いきなりなんかこくんのが。ここ閉められるのか。じゃあ閉めないね。一応なんか追撃し、タイミング合わせないとあれだな。こういう時は触れるけど。どっちだった、大丈夫か。うわ、これはちょっとひどい、これはちょっとめちゃ酔う。で、どこに出てくるの結局。ちょっともうしょぼいアイテムとかはほっとくか。これは何、エクスプロージョンの巻物みたいに手に入れたよ。何にもないか他は。先へ行くか。誰か、こっちに来るのか。パークにいるお前なのか、それともビョルン、ストリング、なんだ、誰か囚われてんのか。骨スケートね、金持ってっかんね。こっちとか、なんか人いた、そういう感じではない。なんだよこいつ、殺せ。これは殺せ。もうとにかく俺を殺すしかない。おい、こっちだ。おう、ちょっと待って、毒、
これだけ。あいつどうすればいいの。金パクロ、とりあえず金パクロ、まずは。ちょっと待ってね、ごめんね。助けてくれ、助けて。なんかあった、調べる壺、金、調べる壺、金。ちょ、うるさいあいつはマジで。アイテムがね、最優先。ここから助けてくれ。これさ、剣振ってさ、でもさ、大丈夫、話す。イダテンのアーベル、やったな、殺したんだな。誰かがやってくる前に下に下ろしてくれ。若いけど大丈夫。金の爪はどこにある。なあ、あの爪か。どんなものか知っているぞ。あの爪、あの印、物語のマニュアル、扉、この3つがどう組み合わさるのかを。下に下ろしてくれ。そしたら見せてやるよ。ノルドがあそこに隠した力は信じられないほどすごいぞ。そうなの。どうしようかな。ちょっと信じらんないけど、下ろしてやるか。いいだろう。アーケイの甘美な恵みだな。ありがとう。雲の糸から助けるって言ってますよ。緩くなってた。感触でわかる。大丈夫か、これ。おお。バカなやつめ。なんで宝を分け合わなきゃならない。ほんの野郎、とりあえず、おお。早い。俺より早い。しかし逃がさん。こいつの先に。ショートカット。おら。貴様。お前やな。報いだ。やばいこいつ。あいつ踊りしてるかったか。おら。よしたさ。かかってきた。26結構かかってない。いや。こいつは何持ってんの。古代ノルドの剣。あんま強くなさそうだな。金だけかけるか。なんで金持ってんだろうね。あ、なんか持ってる。なんとかのサークレット。結構金額高いね。ガンネット持ってる。すげえ。古代ノルドのなんとかはいいや。ダテンのアーベル。俺を騙したからだ。俺は返してもらう。アーベルの日記。墓地の秘密を突き止める。ベルトのついた血に。これはいらないか。どこまで行けばいいんだ、これ。これなんかすげえ罠っぽくね。ほら、ひてどんくらい減った人もいた。強引にご両層発見された。誰に、ちょっと待って、誰に発見された。怖いんだけど、マジで。どこ、あ、いるね。これ設定しておくと倒す。まだいるか。こいつは女性っぽいね。結構ヒットポイント減ったな。ちょっと待って。ゴールド。金をとにかくパクロ。矢は持っておいて損はないよね。あ、古代ノルドの意味ってどのくらい強いの。わからん。調べないとわかんない。武器から調べよう。ロングボウ6の5。ってことはだよ、こっちの方が強いね。これパクとこう。またさ、変なさ、あれがあるんだけど。薬。ちょっと体力回復しておこう。使う。どれくらい回復した？全然回復してなくね？今どうすりゃいいんだよ。いや、怖いね、ほんとに。痛い。これマジ大丈夫か？絶対復活してくるでしょ。とりあえず、逃げよう。うわ。ドラウグルとかいうのがやっぱりいるんだね、モンスター的に。ちょっと待って、無理、ここはもう突破する。いや、すでに体力低下、分かってます。とりあえず弱薬をまた飲むか。あ、休息じゃないよ、回復を飲まないといけないんだよ。
うわっ、なんか魔法みたいなの。どんどん悪い。ちょっと何、向かって後ろ、後ろいないね。金、金と、これ何、これ一応もらっとこう。金、ここは狭くて怖い。とりあえず金の爪を持って早く外に出たいな。早々に逃げ帰りたいんだけど。あー、またなんか怪しいところに出てきてね。うわーったー、これ人違う、ドラグルじゃねえかよ。ほらほら、はい、よし、これとかあっち行けるようになるのかな、作動。おお、なるね。宝箱だけとりあえず見よう。アメジストパクるパクるパクると、ここが一番奥かな、この中に。ちょ、怖っで、こっからなんかさ、すぐ外に出れるっていう、そういう感じだとありがたいんだけど。ショートカット、どこだここ、これ何、なんか取れる、あ、取れる、光る、キノコ。これとかなんか起こってる、なんとかスカル。いや、重量罠、ちょっと待って、重量罠になった。300でダメなんだ。薬飲もう。あ、これ薬飲んだよっていう印か。ちょっと重量罠になっちゃったね。ってことはなんかいろいろ捨てていかないとダメかな。宝箱、だってエクスプロージョンの巻物とか絶対取ってくでしょ。所持品が重すぎる。まあ、それはね、わかる。それはわかるから、防具なんだろうな、やっぱり重いのは。ストームクロークの、ここら辺いらないっしょ。いらない。いらない。帝国軍のなんとかもいらない。粗悪なチュニックもいらない。鉄の盾も捨てよう。よし、これでまあまあ、これもいらない。ちょっと、裸を見る。すげえ。本当に全部捨てるんだ、ここに。裸を見るためだけにパクったからね。何これ、ライトさん、何これ、大丈夫、超怖いんだけど。ちょっと待ってね、こっちから行けってことか。多分来るな、ほらほらほら、もう一発で出そう。金パクろう。俺はマジでどこへ向かってるんだ、全然わかんない。そろそろね、結構いい時間だと思うんだよね。なんか死んでた、あ、なんだ、なんか怒ってた。ほんとどこ、これ。マジで全然わからんわ。なんか戻ってるっぽいんだけど、これ戻ってない、あれ、なんか戻ってるよね、あれ、どっから来た、これ。またなんかいるね、前方に。ん？ドラグルウォーカー。これさ、逃げられないんだよ。一瞬でガードしてるか。今、隠れてね、ガードしてる。よし。いや、もう全然どこにいるかわかんない。全然わかんない、これ。もう少しでレベルが2になる、ようやく。これどこ、マジでどこ。は、またシャキンって音がしたんだけど、あれ、またこれがある、いたね。あれ、これなんかいるな、弓兵か。ちょっとマジですげえ、あ、来た。ゴールド、マジでどこにいるんだか分からん。おら、他はいる、後ろから来てる。よし、ちょっとある程度合流していけんね。
弓矢パクる、金パクる。こんなところにさ、よく山賊来てたよね。これ何？特になんでもない。いや、ほんと今ね、どこにいるんだか全然わかんない。開ける鉄の扉？え？どこ？これなんかすげえ奥に来てんだけど。え、これ何？作動鍵穴。なんか作動しちゃったよ。これ見てるって。あ、ダメだ。あー、なんか謎を解かないとダメなんだな。これはちょっとわかんないな。ね、もうだいぶね、なんかわけわかんないところに迷い込んでしまったんですけれども、結構いい時間の、はずなので、じゃあ今回はここで終了したいと思います。じゃあ次回この続き、戻るか進むかちょっとわかんないんですけれども、やっていきたいと思います。